皆さんこんにちは、クレアです。ご視聴いただきありがとうございます。今回はセリアさんのこのバネ口金を使用しまして、こちらは12センチのバネ口金になります。で、こちらが10センチのバネ口金ですねを使用しまして、こんな感じの可愛らしいぷっくりとしたポーチを編んでみました。今回動画で編んでいるのはこちらの10センチの長さのバネ口金を使用したものを編んでいるんですが、全部この下の部分ですね、ここの部分はセリアさんのエンジェルコットンを使用して編んでいます。で、こちらの方ですね、上の方、これがですね、野花という、これもセリアさんの糸になるんですけど、今年出た新しい糸ですね。4月の時ぐらいかな、春に出た糸になるんですけど、こちらの方を使用しています。で、こっちの方はもうエンジェルコットン2つですね、使用して編んでいるものになります。このポーチの編み方は楕円で細編み3段編みまして、で側面のところが1段だけ編みます。でそこから模様編みを編みまして、でタックを取って上のところを編んでいくという編み方になるんですけど、この模様編み自体がすごくね広がっちゃうんですね。2目で1模様になってるんですけど、ちょっと間に鎖を2目入れることによってすごくね広がるので、その広がりを利用して、タックをこんな感じで取って、横のところとか見ると分かると思うんですけど、このぷっくらしたようなすごくね可愛らしい形に仕上げています。今回動画ではこちらの口金10センチのものを編んでいます。で12センチのタイプのものもちょっと編んでみたいなと思ったので、12センチのタイプのものも同じような感じで、ちょっと目数は違うんですけれども編んでいまして、でタックの取り方とかが少々違うので、なのでタックの取り方は別に後でなんですけれども動画でしてありますので、12センチタイプのものも編んでいただくことができます。とっても可愛らしい2種類のポーチが出来上がるかなと思います。よろしければ編んでいただければ嬉しいです。今回はこちらの糸を使用しまして、こっちの小さいですねバネ口のポーチ、10センチのバネ口ポーチを編んでいこうと思います。で同じような糸を使用していくんですけれども、これは下のところがエンジェルコットンを使用しましたので、こちらの方、今新しく編んでいく方ですね、これはエンジェルコットンのカラーナンバーが2011番を使用していきます。で法定表示は面が 100%20g49 メートルの長さで、使用かぎ針の目安が3号から4号になっています。こちらをですね、すごくね綺麗な色なんですね、グリーン。こちらを使用していくのと、で上のところ、これはねセリアさんの野花という糸を使用しましたので、こちらも同じように野花の糸を使用していきます。でこれはカラーナンバー2番を私は使用していきます。で法定表示は面が 100% の糸 20g60 メートルの長さで、おすすめの使用針かぎ針は3号から4号ということで、だいたい同じような感じで編んでいくことができるんですが、若干ねやっぱりエンジェルコットンの方が少し太いんですね。で野花の方が少し細いので、こちらのエンジェルコットンを下の方に持っていって、しっかりするような感じですね。この野花の方を下に持っていくとね、ちょっと柔らかい糸になるのでふにゃっとしてしまうので、このエンジェルコットン、これを下に持っていって、で上の方にちょっと可愛らしくなるように、こちらの野花の糸でちょっと彩りをつけるみたいな感じで編んでいこうかなと思います。それから使用するバネ口金、これはね2つ種類があるんですけど、こちらの右の方、これはね12センチで、動画で編んでいくのはこちらの10センチのものを編んでいこうと思います。でどちらとも同じバネ口金の、セリアさんに購入したものになってまして、このねバーコードナンバーとかは一緒でした。でバネ口金の使い方とかも書いてあるんですけど、また動画の方で後の方なんですけれども、取り付ける時にご紹介はしていこうかなと思います。それから今回使用する道具はこちらになります。まずはダンスマカ、それからとじ針にハサミです。でちょっとタックを入れる時に挟んだりとかするので、挟んだところがちょっと動かないようにクリップとかで固定できればいいかなと思うので、クリップか待ち針でもいいかなと思います。でかぎ針は2本使用で、作り目を編んでいく時だけ上の5号針 3mm を使用して、で本体ずっと編んでいくのはこちら下の方の4号針 2.5mm を使用して編んでいきます。では作り目は5号針 3mm を使用して編んでいきます。で楕円で3段ぐらい編んでいこうと最初は思います。まずはですね、糸端は少し残す程度にしまして結び目を作ります。でここから鎖を15目編んでいきます。鎖を15目編んできました。
で、測っていきますとですね、だいたい7.5センチぐらいの長さになっています。では1段目、鎖を1つ立ち上げて、1、2、2目目のこの鎖の裏山、ここからスタートをしていきます。裏山にまず1目細編みを編んで、で、マーカーを目印につけておきます。で、つけましたら、その隣の目、裏山、ここから端まではずっと裏山1つずつを取って端まで細編みを編んでいきます。はい、端まで細編み15目分ですね、編んできました。そしたら、この一番最後の目だけ3目編み入れたいので、今1目編み入れています。あと2目同じ目に編み入れていきます。まずはですね、2目目同じ場所に入れて、この結び目をちょっと右の方にね、こんな感じでやります。こっちの糸の方が左にある感じ。これで引き出してきて、細編みを1目。そしたらもう1目入れなきゃいけないので、また同じ目に入れます。で、糸端は今度は編みくるんでいきたいので、かぎ針の上に乗っけて、これでもう1目。ということで、最後の目だけ1、2、3と3目。はい、残ってるじゃない。入れました。で、一番最初のこの3目目の、3目目というか一番最初の目ですね。ここの最初3目編み入れたところ。この最初の目にマーカーをちょっとつけておきますね。で、その隣の目、ここからも順番にまた端まで編んでいきたいと思います。最後の目を1つ残したところまで1つずつ細編みを編んできました。で、これが一番最初に編んだ細編みのところ、この1つ目が余っているので、ここのところには、こっちのところと同じように端の目はあと2目ですね、編み入れます。もう1目編み入れてるので、同じところの目に入れまして、ここで細編みを2目編みます。で、編んだら、このところもね、2目目のところのその手前の目ですね、1つ目のところ、この細編みのところにマーカーをつけてみてください。で、つけましたら一番最初の細編みの頭に最後引き抜きます。ちょっと取りますね。で、ちょっとキュッと締めて、これで1段目終了です。では次2段目です。鎖を1つ立ち上げて、根元の引き抜いたところに細編みを2目、締めです。2目編み入れて、1目目の細編みの頭にマーカーをつけておきます。そしたら、このマーカーつけたところ、その手前までは1つずつ細編みを編んでいきます。マーカーの1つ手前まで細編みを1つずつ編んできました。そしたら、マーカーのところからこの3目が増し目になります。まずはマーカーのところ、ここが増し目になるので、2目編み入れます。で、また1目目のところにマーカーを戻しまして、で、今2つ編み入れました。そしたら隣のこの目は3目編み入れます。1で、2、3と。3目編み入れたら、その隣の目は2目。1、2と、増し目をしたいと思います。で、ここからマーカーのまた1つ手前まで、ここまでは1つずつ細編みを編んでみてください。はい、マーカーの1つ手前まで細編みを1つずつ編んできました。そしたらマーカーのところが増し目になります。この右の方と同じになるので、マーカーを取りまして、2目。増し目なので2目編み入れました。で、また1目目のところにね、マーカーをつけておいて、その隣の目、あと1つだけ残ってると思うんですけど、ここが3目です。1、2、3と3つ細編みを編み入れます。これでね、こう丸みを出すような感じですね。で、そしたら一番最初のマーカーの細編みのところに最後引き抜きます。では3段目です。3段目で終了になります。まず鎖を1つ立ち上げて、ちょっとマーカー取りますね。マーカーの今ついてた引き抜いたところ、ここが増し目になりますので、細編みを同じ目に2目編みます。で、一番最初のところにマーカーをつけておいて、ここから次のマーカーの手前まで、ここまでは1つずつ細編みを編んでいきます。
マーカーの一つ手前まで細編みを一つずつ編んできました。そしたらこの丸みのあるところですね、楕円のここが増し目ゾーンになりますので、まずマーカーのところ、まずは1目で編んだら次のところともう一つ隣ですね、この2目のところは増し目にします。なので2目ずつ編み入れていきます。2目編み入れて、その隣の目も2目です。増し目をします。2と編み入れたら次隣の目、ここが1目なので1目だけ細編みで、また次隣の目ともう一つ隣の目、この2目のところが増し目になります。まず隣のところ増し目をします。で増し目をしましたら、もう一つ隣の目も増し目で、できましたら次隣の目からマーカーの一つ手前まで、ここまでは1目ずつ細編みを編んでいきます。マーカーの一つ手前まで細編みを1目ずつ編んできました。そしたらここのところからが増し目ゾーンになるので、まずはマーカーを取りまして、マーカーのところは1目になります。1目だけ細編みで、次と次の目、この2目のところが増し目になります。隣の目に増し目で、もう一つ隣の目、ここも増し目になるので2目編み入れて、あと2つ残ってると思うんですけれども、次の目が細編みを1目だけで、一番最後の目、ここが増し目になるので2目細編みを編み入れます。で編み入れたら最初の細編みの頭ちょっと取ります。ここのところに最後引き抜きます。はい、これで楕円の底ができました。で、これが底が完成しましたので、次から側面に入っていきます。側面1段目はぐるっと一周増し目なしで細編みを編んでいきます。鎖を1つ立ち上げて順番になので、まずは細編みを1目編んでマーカーをつけます。マーカーをつけたら前段の頭を1つずつ取りまして、増し目なしでぐるっと一周編んでいきます。ぐるっと一周細編みを編んできました。で、一番最初の目に引き抜いて終わってます。で、目数は前段同様に48目のままです。それでは次からが模様編みになります。模様編み1段目として数えて編んでいきます。まずは鎖1目立ち上げまして、根元のところに細編みを1目。で、またマーカーを目印につけておいて、簡単な模様編みになります。細編み1目。で、鎖をちょっと小さめに2目編んでみてください。で、また同じ目のところに細編みを1目。これの繰り返しです。細編み、鎖2目、細編み。で、そこを編んだら1つスキップした隣の目。ここに細編み、鎖2目、細編みを編みます。で、これ2目で1模様にしてるんですけれども、間にね、鎖が2目入っていると思います。なので、広がってここにタックが入れれるようになるんですけど、なので細編みと鎖2目、細編み、これをね、ちょっと大きめに編んじゃうとすごく広がっちゃうので、なるべく小さめに編むような感じにして心がけて編んでみてください。そこまでね、きつくなくてもいいんですけれども、はい。あまり大きくならない方がいいです。で、編み入れたらまた隣の目をスキップして、もう一つ隣。ここに細編み、鎖2目、細編みを編み入れます。一つスキップした次の目に細編み、鎖が2目、細編み。こんな順番でぐるっと一周編んでいきます。はい、ぐるっと一周編んできました。で、最後の目は1目余っているかなと思います。で、マーカーのところに最後引き抜きます。では次2段目です。2段目以降も同じような編み方になります。でもね、一つ移動をさしてから編んでいくことになるので、今引き抜いたところ、これ細編みの頭です。で、その隣の鎖2目を編んだところ、ここに引き抜き編みを1回で移動します。引き出してきて、このループを引き抜く。で、こっから鎖を1つ立ち上げて、根元のところ、今引き抜き編みしたところです。ここにまず細編みを1目。
で、またマーカーをつけておいて、で、同じ編み方になるので、細編み、鎖2目。で、今度からはこの鎖2目編んだところに編み入れていきます。細編みを編みます。で、次編み入れるのが、次隣のこの編んだところの鎖2目のところ。ここに細編み。で、鎖が2目。で、また同じ場所に入れて細編みを編みます。隣の鎖2目のところに細編み、鎖が2目。で、また同じ場所に細編みというような感じで、鎖2目のところにこの細編み、鎖2目、細編みを編み入れてぐるっと一周編んでみてください。ぐるっと一周編んできました。で、最後のところも鎖2目のところに細編み、鎖2目、細編みを編んでいます。で、そしたらマーカーの一番最初の細編みの頭に最後引き抜きます。そしたら次の3段目も全く2段目と同じような編み方になるので、まずは鎖2目のところ、ここに入れまして、引き抜き編みで1回移動。で、ここから編んでいきます。鎖を1つ立ち上げて、まず細編みを1目。で、マーカーをつけておいて、同じ目に、鎖を2目ですね。で、また鎖2目のところに入れて、細編みを1目。で、隣の鎖2目のところに細編み、鎖2目、細編みという感じでだんだんと段数を重ねていきます。で、やっぱり編み方なのでこういう風なちょっと広がってると思うんですよね。で、かなりね、こう広がっていくと思うんですけれども、最後にこうタックを入れて縮めたりとかするので、そこのところは気にせずに編んでみてください。模様編みを11段目まで編んできました。で、11段編んで横幅、上の口の部分で端から端までですね、測っていくと 13.5 センチちょいぐらいです。で、上下のところを、このね、スカラップみたいなここの山のところですね。ここから測っていくと下まで7センチぐらいになっています。で、今はですね、こんな感じで一番最後、もうこの糸で、エンジェルコットの糸で引き抜いて終わってます。で、抜けないようにマーカーをつけておきます。そしたら次はですね、このタックの部分を作って、細編みを一周ぐるっと、エンジェルコットの糸で編んでいきます。ちょっとこの時はね、試作で編んだので、この野花の糸で編んでるんですけど、今回はね、エンジェルコットンで編む方がいいので、エンジェルコットの糸で編んでいきます。で、まずはペキッと2つに折りまして、右端、左端を出していきます。で、折ったところっていうのが、もうこれね、こう線がこう入っているので折りやすいと思うんですね。そのところが、この山との間のこの谷の部分、ここが右端に来るので、この谷のちょっと下のところ、ここにね、マーカーをつけます。で、ここを合わせると、この山と谷のこの細編み、鎖2目細編み、これがね、12個あります。順番にこう数えていくと、12個あって、その左のところも、この谷のところ、ここに来るので、ここに左端のマーカーをまたつけていきます。で、つけましたら次は真ん中のところを出すんですけど、12個あるので、6つになるかなと思うんですね。で、反対のところと同じように、ここを1つ、で、2つ、で、3つ、4つ、5つ、で、6つっていうとここになって、この6つの間のところのこの谷のところ、ここが真ん中になるので、この谷の真ん中のところに両方とですね、ここと、それからこっちの部分と、マーカーをつけておきます。で、マーカーをとりあえずここにつけたら、次はこのタックの部分をしていくんですけど、こんな感じでね、ちょっとタックの部分、こう折り込むところをマーカーでつけといた方がわかりやすいのでつけてみます。まずはこちらの方から見ていくんですけど、ここが真ん中になります。そのところの山のところ、この模様編みですね。これが1つ、2つ。この2つ目のところがこう山になります。1つ目、2つ目。これの、この左のこの細編み、ここにね、1つつけてみてください。で、その次が谷の部分があると思いますね。ここを1つ分。で、2つ目のところ、これの右の方、ここにマーカーをつけます。で、つけましたら次ですね、ここまた真ん中のところ、これも1つ、2つと、この谷のところの右の方ですね。1個目、2個目のところの、右のところ、ここにマーカーをつけて、ここが山になるようにします。で、1つつけましたら、次のところの谷。
で、もう一つ次の谷のところがこう山になるんですけど、それはこの左の方の細編み、ここにマーカーをつけます。で、こちらの方がつけれたら、次は反対の方もつけていくんですけれども、これも同じようなやり方です。で、ここのところが、こう山のところは山。ここも山ですよね。こうやってしていくと、ここのところをこう合わせていくと、この真ん中のところが谷になるので、はい、こんな感じで、こういった感じでですね、タックをしていくと、こんな感じにちょっとタックがなる。という感じになります。で、物を入れたりとかするとぷくーっと膨れてね、可愛らしい感じになるかなと思うので、はい。とりあえずマーカーをつけてみてください。で、マーカーをつけましたら、ここからぐるっと一周細編みを編んでいきます。そしたらまずは鎖を一つ立ち上げて、根元の引き抜いたところっていうと、ここになるので、ここに入れて、細編みをまず1目。で、マーカーを目印につけておきます。で、つけましたら、次のところ、鎖2目あります。そのところにもスポット入れまして、で、細編みを1目。はい。そしたら次、マーカーのところになると思います。マーカーのところも細編みを編むので、マーカーに入れまして、このマーカー取っておきますね。これで、ちょっと私はね、糸端切っちゃったところがあるので、ちょっと編みくるみながらしています。細編みを1目。で、編みましたら、ここが山のところ、次が谷、で、山のところ、このマーカーのところですね。ここに次は細編みをそのまんま編んじゃいます。で、ここがちょっと広がったりするので、こんな感じでね、なるべくひっつくような感じにして、で、マーカーのところにかぎ針を入れますね。はい。で、ここを細編みと細編みのところをね、こうひっつけるような感じにして、細編みを1目編みます。そうすると、ここのところがこういった感じでタックになります。で、この細編みのところのこの頭のところがビヨーっと伸びてると、このタックのところがこう伸びちゃうので、伸びちゃうというか離れちゃうので、なので、こうひっつけるような感じにして細編みを編んでみてください。で、そしたらここからは一つずつになります。今、細編みの頭に入れました。そしたら鎖2目のところに入れて、細編みを1目。で、次は細編みの頭に入れて、細編みを1目。で、次は細編みの頭。ここに入れて、細編みを1目。で、鎖2目のところに入れて、細編みを1目。という感じで、細編み。で、隣の細編み。鎖のところに細編み。で、次の細編みのところに細編み。という感じで、鎖2目のところ細編みになるだけで、あとは細編みの頭に細編みを編んでいくという感じになります。で、次のところの細編み。で、隣の鎖2目のところに細編み。で、次からがタックになるところになります。で、マーカーついてるところはもう細編みになるので、マーカーを取りまして、細編みを1目。はい。で、こんな感じになるので、くっつけた状態で次のところのマーカーのところ、ここに入れまして、はい。ひっつけるような感じで、これで細編みを1目。そしたら、ここからも1目ずつです。鎖のところに細編み。次の細編みのところに細編み。という感じで、また1目ずつ編んでいきます。次のタックのところまで編んできました。で、鎖2目の上のところに細編みを編んだら、マーカーのところが、1つ目のこのタックの部分になるので、ここに細編みを1目。で、このところが山。で、谷で、次のところがこう山になるので、この部分、ちょっとこんな感じでね、持ってた方がいいかなと思います。これをちょっと取りまして、はい。この部分に、次のマーカーのところ、ここに入れて、細編みを1目。ここがね、こう開いちゃうとあまり良くないので、小さめな方が、はい、いいかなと思います。はい、こんな感じですね。で、こっからまた1目ずつ編んでいくという感じになります。ここのところも同じようなやり方になるので、このタックのところ、くるっと一周このまんま編んでみてください。くるっと一周細編みを編んできました。
で、一番最後の目は細編みになるので、細編みのところに編みまして、で、最初のマーカーのところ、ここに最後引き抜きます。で、キュッと締めて、これでぐるっと一周細編みを編んでタックの部分ができました。そしたら、このエンジェルコットの糸、これはね、ここで終わりになります。鎖を一つ編みまして、糸処理できるぐらいに残してカットしておきたいと思います。編みくるんでもいいので、編みくるもうかな。編みくるむ分ぐらい残してですね、はい、カットしておきます。で、残りはあと少しですね、になっています。で、抜いてキュッと締めておいて、次は糸をですね、つけまして、サイドのところから。で、この野花の糸でですね、編んでいこうと思います。そしたら次は、ここのところ野花で、編んでいきます。で、最初ね、これはちょっと、試作で編んでちょっと間違ってるんですけれども、2段ぐらい、こっちのところ見ると、2段ぐらい細編みを編んで、そこから往復編みで編むようにしているので、まずは2段分ですね、細編みを編んでいきます。糸をつけていく場所は、こっちが編み上がりのところになってるんですけど、こっちじゃなくって、こちらの方から糸をつけて編んでいこうかなと思います。で、ここが右端、左端のマーカーつけておいたところですね。その上のところ、この目じゃなくて、その隣の目、ここに糸をつけていこうと思います。かぎ針を入れまして、引っ掛けて引き出していきます。で、糸端はもう後で糸処理しようと思うので、ちょっとその分を残しまして、鎖を一つ立ち上げて、一回だけ編みくるみまして、ちょっと一回だけね、処理をします。ここでキュッとしといた方がいいので、で、マーカーをつけておきまして、で、マーカーをつけたら、次、隣の目に入れて、細編みを一目。で、また、隣の目に入れて、細編みを一目。という感じで編みます。そうしますと、こことここのところ、これ山になって細編みでこうつけたところになります。そこのところの後ろを見ますと穴が開いてると思うんですよ。こんな感じで。で、これではちょっとね、あまりよろしくないので、このところをちょっとこういった感じでつまんで、で、これをね、またタック作るような感じです。こういった感じでタック作るような感じで、ここのところをもうそのまんま処理をしていきます。なので、入れるところはここと、それから後ろの部分、ちょっと見づらいかもしれないんですけど、ここをこうタック取るので、この部分にまず入れるのと、後ろのところ、ここともう一つ後ろのところですね。ここを取って細編みを編みます。で、左の部分ももう一つここの部分ですね。ここと、それからこのタックの部分。この前の部分と後ろの部分ですね。ここに入れて処理をしていこうと思います。そしたら、まずはですね、右の方に入れまして、後ろの方こんな感じで入れて、これでまずは1目細編みです。で、編めたら隣の方にまた入れまして、ちょっとここのところもね、こんな感じで、後ろのところを取りたいので、一番ね、ここがちょっと大変かもしれないんですけど、これで後ろのところにまた入れて、これで引き出してきて、細編みを1目。で、またこっから隣を取りまして、隣の細編みの頭ですね。ここに入れて細編みをずっと編んでいきます。もう一方反対のところのタックのところまで来ました。そしたらこの部分がタックのところになるので、この部分と後ろをですね、またこうやってして合わせて、ここのところをこうして、これでまた細編みを2目、右と左のところで編んでいきます。で、またぐるーっといきまして、で、ここのところはね、ちょっと避けておいて、またこの部分も同じような感じでタックのところと後ろのところを合わせて編みます。で、またここのところはずっと行って、次のところも同じですね。同じようなやり方をして、ぐるっと一周編むという感じで編んでいきたいと思います。はい、こんな感じでぐるっと一周細編みを編んで、最初の細編みの頭に引き抜いて終わってます。そしたら次の段もぐるっと一周細編みをただ編んでいくだけになるので、鎖を一つ立ち上げて、まずは根元の引き抜いたところ、ここに細編みを1目でマーカーをつけておきます。
で、前段の頭を拾って、ここのところはぐるっと一周細編みを編んでみてください。ぐるっと一周細編みを編んで、最初のマーカーの細編みのところに引き抜いて終わっています。そしたら次はバネ口金の入れるところ、ここをね、編んでいきます。細編みの往復編みで編んで、で、中のところをね、かがってるだけになるんですけれども、その一つこのところね、空いてると思います。この口金の入れるスペースを入れたいので、それっていうのが、この右端、左端のところですね。この上のところの目になるので、ここだったら、今引き抜いたところ、この隣っていうと一番最後に編んだ細編みの目、ここになります。ここに一つつけまして、この場合だったらこの上になるので、ここですね。このところにつけておきます。で、間の目数が2、4、6、8、12、14、16、18、20、22、23目ですね。反対のところも2、4、6、8、12、14、16、18、20、22、23ということなので、マーカーのこの間が23目、23目になれば OK です。そしたらですね、鎖を一つ立ち上げまして、根元のところから編んでいきます。細編みを一目編んで、で、マーカーをつけておきまして、そのまんまですね、往復編みで編んでみてください。このマーカーの隣までは細編みで編んでいくので、マーカーの隣まで細編みを編んでいきます。はい、マーカーの一つ隣まで細編みを編んできました。そしたら往復編みになるので鎖を一つ立ち上げて、編み地をひっくり返して裏に向けて、また最後に編んだ細編みの目から編んでいきます。で、一つ編んだらマーカーつけといた方がわかりやすいので、マーカーをつけて、でまた隣の目から編んでいく。という感じで編んでいきます。で、段数はここに書いてある段数まで往復編みで編んでみてください。細編みの往復編みで7段編んできました。で、7段編んで、一旦こっちのところ終わりになるので、糸端を、1倍、2倍、3倍ぐらい残せば大丈夫かなと思うので、3倍ぐらい残してカットしておきたいと思います。で、ここのところを鎖を一つだけ編んで、スーッと抜いて引き締めておきます。はい、これで一つできました。そしたら次は反対の方にまた糸をつけて編んでいきます。反対の方も同じような編み方になるので、このマーカーのつけたところの隣、ここから糸をつけていきたいと思います。引き出してきて、鎖を一つ立ち上げて、で、糸端は編みくるもうと思うので、そのまんまですね。まずは根元のところに入れて、編みくるみながら細編みを一目。で、マーカーをつけておきます。マーカーをつけたらまた隣の目に入れて細編みを編んでいくという編み方なので、このまんまこちらと同じ7段ですね、往復編みで編んでみてください。で、糸端も今みたいな感じで3倍ぐらい取れば大丈夫かなと思いますので、3倍ぐらい取ってでカットするというこちらと同じような編み方で反対の方も編んでいきたいと思います。細編みの往復編みで7段分編んできました。で、7段編んで大きさを測っていきますと、野花の部分だけで端から端までで約ですね、10.5 センチぐらいですね。で、上下のところを測りますと、3センチちょいですね。3.5 センチぐらいになっています。で、そうしましたらですね、次はこの部分をペキッと折ってかがっていきます。で、実際にですね、これをですね、ちょっと入れてみまして、入れるというか様子を見るだけなんですけれども、こんな感じで、こういった感じですね。はい。ここをこうやってして、編みくるんで、糸端でかがっていくということになります。で、このバネ口金を一度ここにですね、通していただきまして、で、こんな感じでペキッと折って、ここの下のところをかがるという感じになるので、こっちの方を向けるとね、ここが細編みの1段目ですね。野花の1段目、2段目、3段目で4段目、5段目と6段目の間ぐらい、ここがペキッとこう折れるような感じになると、こんな感じになるので、このあたりでできるようにしていきたいと思います。
そしたらかがっていくところは、この上の部分はこの鎖が見えているので、この鎖のところにこう一つずつ入れてかがっていけばいいんですけれども、下のところですね、こうピキッと折った時に、ここの部分ですね、これはちょっとね、下すぎるかなと思ったので、その1個上のところ、ここにね、引っ掛けれるところがあると思います。ここがね、細編み編んでこうつけたとこですね。つけたというか、こう合わせたところですね。そのところの一つ上のところにここです。この部分にやっていこうと思うので、一番右端っていうとここになると思うんですね。この部分。こっからなので、まず一つですね、この部分にマーカーをつけておきます。で、23目あるので、上のところの鎖。ここですね。細編みが23目で鎖23目分あると思います。なので、ここにマーカーをつけて、この足のこの横のピピピってなってるところ、これをね、一つずつ数えてって、今ここ1目につけました。で、2、3、4と数えてって、23目目のところ、ここにまたマーカーをつけます。23目目っていうと一番本当の端っこのところ、ここになりました。なので、こっからここまで一つずつかがっていくと、上と下と合うということになります。とじ針に糸端を通しましたら、そしたらここのところから一つずつかがっていきます。まずはマーカーのところですね。で、マーカーは取っておきます。で、もう一つ同じ目になるので、一番端っこの鎖のところ、ここに入れて、まずは1回目ですね。で、あともう1回ぐらい同じ場所に入れて、で、こんな感じで、一つかがりました。そしたら、今入れたところがここになりますので、その隣のところっていうとここになります。この横の棒線のところと次の目。で、次の目のところともう一つ隣という感じで順番に隣同士をかがっていきます。はい、端のところ一つ残したところの手前までやってきました。そしたら一番端っこここになるので、この部分と端の目と最後にかがります。で、ここは2回ぐらいかがった方がいいので、あともう1回ですね。入れまして、はい、かがります。で、できたら今かがったところここになるので、ちょっと1回ね、ここに戻します。で、キュッとして、そのままこのかがっているところね、ここに、入れるとしっかりするかなと思うので、この部分に入れますね。はい。で、ちょっと遠くまで飛ばしまして、で、こんな感じで整えます。で、際で糸端をカットします。はい、こんな感じでできました。そしたら反対の方も全く同じやり方になるので、こちらの方を参考にしてやってみてください。こんな感じで内側のところを折って2つともかがってきました。で、中の糸処理もしてあります。そしたら最後にこのバネ口金、これを入れていきます。で、何回も言ってる通り、こっちの方が上になりますので、こっちが下ですね。はい、注意してやってみてください。でですね、この間のところに、これを通していくだけになるので、ちょっと引っかかりとかがあるかもしれないんですけど、こうキュッキュッキューっとしながらやってみてください。で、ちょっと間、ここまで入ったら、反対の方もですね、こちらの方も入れていきます。はい、こんな感じで出てきましたら、整えまして、こんな感じです。で、ここのところに、これを上からですね、入れたいと思います。はい。これ大丈夫でしたね。なんか硬い時があるんですけど、これなんかすんなり入りました。入れれない時があるので、ペンチでこう挟んでギュッとすると中に入りますので、そんな感じでしてみてください。で、最後は整えまして、で、これで完成になります。はい、こんな感じで出来上がりになるので、あとはお好みでタグとかつけていただいて仕上げてみてください。
では次にバネ口金の12センチのもの、こちらの編み方のご紹介をしたいと思います。で、ここに書いてある通りになっていて、バネ口金を置いてみると、これだけですね、余裕がある感じになっています。で、次に模様編みを編んだ上に細編みでタックの部分を編んでいくかなと思うんですけれども、こんな感じでまたマーカーをつけていきます。基本的には10センチのバネ口金と同じようなやり方になるんですが、まずは2つにペキッと折りまして、右端、左端をマーカーでつけておいたと思います。その端のところ、これがここになります。ここの、山と山の間の谷って言ってたと思うんですけど、この下に下がっているところですね。これを右端にして、またここをね、順番にこう合わせていきます。そうしますと、この部分、細編み、鎖2目細編み、これがね、13個あるんですね。で、またその端っこのところ、この谷の部分に下の方にマーカーをつけてます。で、この細編み、鎖2目細編みが13個あるので、端から順番にこう数えていくと、1、2、3、4、5、6、7つ目のところ。で、右の方も数えていくと、7つ目のところ、ここがね、真ん中の細編み、鎖2目も細編みになります。で、そのもう一つ真ん中っていうと鎖2目のところになると思うので、鎖2目のところにそれぞれこんな感じでマーカーをつけます。そしたら次はこの右2つ、左2つのタックの部分のマーカーをつけていきます。で、それが真ん中のこのところの1つで、2つ目のところの右の細編みのところに、まずはこの1つの山のところですね。このマーカーをつけまして、次の山のところは、ここはスキップですね。で、もう一つ、隣のところ、ここもスキップしたもう一つ隣のところ、ここにマーカーをつけてあります。この細編みのところと、その細編みのところ、ここをね、こういった感じでタックにして、こう膨らみを持たせるようにします。反対の方も同じような感じで、ここのところが真ん中で一つ。で、二つ目のところの左の細編み、ここに一つマーカー。で、そこのところから1で2と、飛ばしまして、その隣のところですね。3つ目のところのこの右の方ですね。ここに、マーカーをつけてあります。で、ここのところもそれぞれこの細編みを編んで、この部分は編まずにいてると思うんですけれども、こういった感じで細編みと細編みをつなげてタックを編んでいくという編み方になります。で、この上からは編み方はもう10センチの口金と同じような編み方になりますので、そちらの方を参考にしていただいて編んでいただければなと思います。はい、こんな感じでタグもつけまして、中のところも糸始末もして仕上げてきました。今回動画で編んだものの大きさを測っていきますと、口金が10センチなんですけれども、この中のところになるので9センチの横幅。で、上下のところが下のところまでで8センチになっています。で、そこのところを測っていきますと、この状態で9センチの上下のところで、約3センチちょいぐらいかなっていう大きさになっています。で、こちらの大きい方ですね。編んだ方が12センチの口金になっているんですが、11センチの横幅。で、上下のところが、これがね、だいたい8.5センチですね。で、そこのところ、この状態で測っていくと、これは3センチぐらいで、横幅が 9.5 センチぐらいになっています。バネ口金の12センチの方は単色でそれぞれ編んでみて、で、こちらの10センチの方ですね。これは上のところをちょっと同系色の色で合わせて可愛らしく仕上げてみました。で、中のところ、今余った糸をね、入れているんですね。こんな感じで。入れて、ちょっと入れてるんですけれども、それでもぷくっと膨らむような感じになって、すごくね、可愛らしい形に出来上がってるんじゃないかなと思います。ここもね、ちょっと残ったものですね。はい、こちらの方もこんな感じで入れてあります。模様編みの編み方自体はとっても簡単な編み方ですし、そこのところも3段編んでという感じで、すぐにここまでを編めるかなと思います。で、タックのところが、つまんで最後この細編みで編むところだけ、ここだけがねちょっとやりにくいかなと思うんですけれども、その分可愛らしい出来に仕上がるかなと思いますので、余り糸があったりとか、一玉ちょっと余ってるなと思う糸があれば、ぜひぜひチャレンジしていただければ嬉しいです。はい、今回の動画はいかがだったでしょうか。この動画が良ければ高評価、それからチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。
ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。さよなら。